皆さんこんにちは。相棒のブルノスケです。撮影はひーくんです。ブルノスケの全国鉄道各駅停車の旅ご覧いただきありがとうございます。この動画はこの乗りつぶしログブックを使用して旅をしています。第8回は名古屋市交通局地下鉄東山線池下から伏見まで乗車します。第7回に続き名古屋市交通局の特急日と毎月8日限定のフリー切符、土日エコ切符を使って乗車します。それでは地下鉄乗車前に立ち寄った名古屋市守山区の名店、和田泉さんから各駅停車の旅出発進行。こちらのお店、うどんが美味しいお店なんですが、合わせておすすめしたいのが名古屋新名物の醤油カツ丼。そのまま食べても美味しいんですが、ひつまぶしのようにお出汁をかけて食べる方法もあって2度美味しいんです。地下鉄東山線の池下駅や本郷駅、名城線の砂田橋駅から大森車庫行きのバスが出ていますので、終点の大森車庫で降りてすぐのお店です。それでは大森車庫からバスに乗って池下に向かいます。
出すか、私もそれいかがだったでしょうか。この企画なかなか大変だと思いますので、応援していただく方はチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた。